新しいこうピーピーなるテントウムシくんです。レオくん遊んでくれるこの方。なんかさ、音が鳴りづらくなったんだよね。はい。楽しい楽しい。楽しいね。噛んでごらんよ、胴体。グイグイってならない？紐の方が美味しそうだね。紐の方が美味しいのかな。かわいいね。